キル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 言ってるんですよね。これどこがエンジンルームまで、じゃあ運転席までキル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 聞こえるんですよね。はい、あんまり見ることないからせっかくなんでここ映しておきますね。ここも清掃する機会ないからパーツクリーナーと赤できれいにして、このシールね、この中のシールも、若干滲んでる感じするんですけど、これも変える。はい、新しいコンプレッサーデビルト品が届きました。本当に入るか分からんすけど、ちょっとこのアース線のところは若干違ってて不安なんだけど、入るかな。オーリングもついてますね。これ品番かな。ちょっと取り付けいっていきますね。若干アースが違う。4つあるんで、下が短いボルトを入れて、こっち2つで長いのを上にこう入れていきます。はい、コンプレッサーつけました。あとはこのカプラーだけ戻してあげたら、こっちにこれに戻してあげたら OK。 一応つく。はい、つけました。ここの黒いのはもう下の方にありました。上にやるとこうベルトが回るときにもし何かがあって引っかかったら困るんで、一応ベアリングも音鳴ってないですね今のところ。そしたらオルタネーターをつけていこうかな。つけていきます。オルタネーターこことここっすね。多分見えてるかな。ここ2本とここ見えないか。ここと多分ここで止まってるだけなんで、オルタ3本ボルトあって、長いのが上のネジで下2本が短い方の。でもなんかこっち白いんですけど、なんか分からんけど、よし。動画撮影するにも撮ってよかったかもしれない。じゃないと見えないもん、ここ。もう見えないとこなんで。よし OK。 オルタもついて、あんまりやるとホース入るし手が入んないかなって思ってるんですけど、いけると思う。ベアリングがきいです。ファーステとテンショナーはちょっと待ちましょうかね。これでこう作るまで明日来るって言ったんで、材料が。はい、コンプレッサーとオルタネーターつきました。で、あとオルタネーターのコンプレッサーにこれつなげるのと、オルタネーターの B 端子、これをカプラーと B 端子つなげれば OK なんで、とりあえず OK ですね。はい、上から見た感じがこんな感じです。で、これにあとはテンショナーとパワーステがつくんですけど、ここのホースも変えようと思ってるんで、アクセスしやすいようにわざとスペース今回開けとこうかなと思います。こことね。で、とりあえずあと部品が来てまた取り付けていこうかなと思います。いいね、気持ちいいね、やっぱこう切れると。ちなみにこの黒い配線、後ろ側にもありました。ここにピヨンって出とったと思うんですけど、最初もう一回ちょっと外して、もう一回付け直して奥に配線しました。なんでかっていうと回るんで、これベルト駆動でもし何か引っかかったら大変だから、一応内側の方にしまって、一応テンションはかかってないっすね、コードに。はい、こんな感じです。今回の交換部品です。品番が見えるか分かんないけど、はい、パワーステホース、こっちもパワーステホースですね。
でこうパワーステホース一式っすね。でこれもパワーステにつながるやつですね、おそらく。でエアコンのリキッドとクランクプーリーボルトもせっかく変えようかなと思って、でクランクプーリーのキー、品番これです。キーとパワーステの前のホースとバンドあるんでも買います。でクランクオイルのシールの品番がこれです。見えるかなと、なんだ、ストレーナーVTEC ストレーナーっていう、ここもパッキンは多分おそらく漏れる原因なんで変えます。と、こっち側はクラッチ系かな、レディーズのオーバーホールのやつですね。ゴムと中のピンとバネかな。なんですっけ、チェーンカバーケース、をこれかな、これマニュアル見たら液ガス塗ってって書いてあったんですけど、まあここの下、ここにあるんすよね、見えんか。それをこの上なんですけど、これっすね、チェーンカバーケースって。これをせっかくクランクプーリー取ったんで外して、ガスケット塗ってしたいなと思ったんですけど、どうしようかなっていう感じですね。一応漏れてはない、今現代の段階で。けどこれするんだったらオイルも抜いてってした方がいいと思うんで、オイル交換したばっかりなんでどうしよっかなと悩んでおります。でこれキーここに刺すのを間違えないようにっていうことですね。クランク側と、とりあえずこれ変えます。変えれるやつから、これですね、外して、多分これもカチカチ痩せできないですもんね。よし、つけて戻すだけ。OK、取れました。お、スムーズ取れた。うまいな。こんな感じで取れました。新旧、こっちが新品です。こっちがまあまあ結構カチカチですね。ゴムもゴミも詰まっとる。ちょっと洗い流しておきますか。そしたら次はどこから行こうかな。パワーステのホース行ってパワーステテンショナーつけましょうかね。せっかくなんでクランクプリここなんですけど、クランクプリ外さないとここアクセスできないんで、これを変えていきたいです。多分これオイル漏れると思うんですけど、自動ってもう漏れるぐらいだと思うんですけど、まあ変えて液ガス塗っていきます。で一応サービスマニュアル見てるんですけど、向きこうなってますよ。多分こう取り付いてたんですけど、ここのの線、ここの線によって、破線に沿って液体パッキンを塗るので、多分ピーって塗って点々って塗ってピーって塗って点々って塗ってっていう感じっすね。こう点々ってちょっと塗れって書いてますね。液塗りすぎないように。まあ、じゃあこんな感じで液ガスを多分これ1216、これ1216って書いてあるので、これをこう破線に沿って塗っていって、ちょっとシールしていきたいと思います。これセンスが問われると思うんですけど、センスないんで僕なんかちょっとまあ塗りすぎずに
縫っていきたいと思います。そんな高トルクでは止まってないけど、アクセスできないか。やっぱガスケットがついてるね、ネジにも。硬すぎる。抜けたー、ありがとう。このカプラですよね。おっしゃ、来た。よっしゃ、いけました。オイルも意外と出てこんっすね。ただ、こう純正の塗り方、こう一周グーって回ってますね。サービスマニュアルじゃ破線で塗れって書いてあったけど、こうついてたんか。こうついてて、こう新品とこうなってて、こうボコッとしてんな。でもちょっと形状が違うかも。こんな感じなんですけど、こう沿って同じように塗っていきますね、シールを。はい、新旧比較ですね。マニュアルじゃちょっと点線でここ塗って点線で塗ってって書いてあるけど、これもう見たら一周ピューって塗ってある感じですね。若干形状も違う。そしてなんかここ盛り上がってないっすね。なんかちょっと改良されてるのかな、もしかして。似たような感じでこうパッキンをちょっと塗布していきますね、これで。そしてあちら側を一応ここを清掃して、こんな感じになってるんですね。なんだこれっていう感じですけど、これちょっと周りをちょっと清掃してスクレッパーできれいにしてつけてきたいと思います。はい。じゃあとりあえずここをパーツクリーナーで清掃しつつ、これ KTC のいいか。これ意外と活躍しますよ、こういうところで。いや、センスな。これ映せないっすわ。よし、OK。これ塗ってる人めっちゃ綺麗やな。よし、これで元に戻していきます。センスゼロだけど、ちょっとここ足そうかな。逆にこれで漏れるっていうパターンもちょっとセンスねえな。とりあえず戻していく。よし、こうついてたね。こうセンスゼロやな。悲しいけど、これね、逆につけすぎると良くないって書いてあったんやけど、もうちょっと無理やな、今の俺には。よし、これ見たんですけど、やっぱもうカチカチっすわね。ようこれで漏れんかったな。はい、これ終わり。